おい、そのくしゃみ絶対止めるな。電車とかで鼻つまんで我慢してない？それマジで事故多いだぞ。最悪の場合喉に穴が開くから。これ脅しじゃなくてマジな話。くしゃみって時速 300km 以上なんだよ。新幹線レベルの爆風が体内で暴発する。普通なら外に出るエネルギーだけど、止めると鼓膜が割れるか血管が切れる。マナー守って命落とすとか笑えないだろう。悪いこと言わん。タオルで覆ってぶっ放せ。無理して止めて耳キーになったことある人、それ予備軍だから正直にコメントして。